はい、これが俺が2週間お世話になるホテルです。でまずはい、靴ね。これはもう必須ですよね。ここに物置とかがあって、ほらこれ冷蔵庫、これがもう1週間分のとりあえず水がもう補給されてます。本当に外出れないんですよ。でここに棚があって、次このこれお気に入りで買っちゃったので、ここにはかけがえのない自分にとってのものがいっぱい置いてあります。これ見るだけでモチベーション上がるんでね。はい、でここは俺が今回持ってきた服が全部入ってるクローゼット。せーの、そう、1年滞在なのにアロハ3枚とジーンズ2本だけ。これでいけるのかな、行くんだよな。でいよいよ部屋っていう感じですかね。部屋こんな感じ、結構広いんですよ。クペットもでかくて、でここにほらなんか物置があって、これは空港で友達がくれた。でテレビがあって、ここはもう俺が教材を並べちゃいました。なんかもうこういうのがマジでテンション上がるんだよな。異国の飲み物、マジで本当に。これ今回さっき冷蔵庫にもあった水ですね、アクア。こういうのだけでもテンション上がりますよね。まだ飲んでねえよ。でテレビがあって、リモコン、ちょっとエアコンついてて、ね、そこに温度表示されるんですよね、フィジーのエアコンは。分かりやすい。でソファーがあって、あ、これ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 、これは俺が2歳の時に買ってもらったウッディの人形。もうトイストーリー分かる人なら分かるけど、リアルアンディですよね。もうここにまで連れてきてずっと大事にしてます。こっちには心って書いてあって、こっちにはアンディって書いてある。これマジ出たからもの。ちなみに電池は切れています。でまあちにはいろいろ機材類があって、でベッド、謎にフィジーなのに雪景色、これでこれでっかい窓がある。もう夕方なんだよね。ね、ここで飯を食っておりますよ。熱い熱い。あとトイレじゃねえや、トイレか、トイレと風呂ここにあります。ちょっと薄暗いんですけどね、これはちなみに私物ね。トイレちゃんと流せるけど、なんか流すなって書いてあるんで、ね、まだトイレ使ってないから分かんないですけど。で歯ブラシとかがあって、アメニティ、これとか全部洗顔とかシャンプーとか。でこれは俺が日本から唯一持ってきた化粧品、ヒルロイド。まあこれさえあればいけるから、これマジで全員に言いたい、結局これさえあればいけるんだよ。でバスボールね、これ楽しみにしてた、だけど湯船がないと。あマジで最高。長く飛行機乗って湯船入らないなんて無理でしょ。